こんにちは、夏美です。今回の動画はですね、2023年の12月、ホッキョクグマオサメのためにですね、午後からではあるんですが、上野動物園に行った時の Vlog でございます。午前中は水族館に行っていまして、混んできたので、出てですね、で夜舞台を見に行く予定だったので、じゃあちょっと時間が空いたから、そうだ、上野動物園に行こうと思ってですね、年パスを持っているのでやってきました。本当にね、着いたのが本当に15時ギリギリだったんですよね。めちゃくちゃ走ってですね、もうなんか、もう息も絶え絶えみたいな感じでですね、なんとかパンダの列に並ぶことができました。このパンダの列がですね、15時までしか並べないんですよね。マジでギリギリだったんですよね。で1時間並んだ結果、双子パンダのシャオシャオとレイレイのお顔をね、見ることができました。いや、これね、前回ね、来た時、母子が一緒だったんですけど、1時間以上並んで、1分間ほぼケツしか見れなかったんですよね。今回ね、お顔が見れてよかったのと、あと、ちょっと、見れる分数が1分増えましたね。前来た時は1分間で、はい、終わり、みたいな感じだったんですけど、今回は1分メインのところで見た後に移動をして、その横からまたね、スペースは狭いんですけどもね、もう1分間見ることができるようになっていました。はい、いや、こうやって見るとね、顔がこの2頭の模様もね、なんかこう違うのが分かるんだけど、どっちがどっちかはね、分かんないな。なんか今手前にいる子の方がお顔がちょっと大きい気もするんだけど、違うかな、どうだろう。いや、なんかパンダ好きな方、どっちがシャオシャオでどっちがレイレイか教えてください。見分け方のコツがあればぜひ教えてください。なんかパンダ好きな方って本当なんか達人みたいな人しかいないですよね。なんかもうなんかパンダ一筋なんか何年みたいな、なんか不器用ですいませんみたいな、なんかいぶし銀みたいな人多くないですか。これ気のせいですかね。いや、パンダすごい可愛かったです。早速ホッキョクグマに会いに行きました。はい、この子はね、このマロガオイコロくんですね。こちら側にイコロくんがいるということは、向こうのプールが深い方はレアちゃんがいるということですね。やっぱりイコロくん、美しい、可愛いですね、この子ね。こちらがデアちゃんです。ちょうどね、夕方のご飯タイムを見ることができました。かわいいね、デアちゃん。やっぱりそういえばデアちゃんって人工授精したんですよね。いや、なんかどうだろうね、なんかずっとね、デアちゃんとイコロくん、こううまくこういってないというか、仲が悪いとかではなくて、交尾がうまくいっていなかったりとか、妊娠をね、なかなかレアちゃんがしていないんですけど、やっぱりホッキョクグマもね、こうどんどんね、人工授精をしていかなければいけなくなっているみたいですね。その人工授精が今年はうまくいって、レアちゃんがね、ママになれるといいんですけど。はい、やっぱりね、水中ビューの方が少し人は空いているんですが、見るスペースがね、すごく狭いので、一番前の方はこうしゃがんだりとかしてね、後ろの方も見えるようにしていただいたりとか、あと小さい子はね、もう前に行ってもらったりとかしてもいいかなと思いますね。で、ある程度見たらね、場所をね、こう変わって、みんなでホッキョクグマを愛していきましょうね。はい、そういえば皆さん、花粉症って大丈夫です？
急に違う話に入りますけど、私ね、なんだろうな、アレルギーの巣窟みたいな、なんかアレルギーの、高級デパートみたいな感じなんですよ。まあでもそこまでかな、うん、まあでも変なアレルギーたくさん持ってる、アレルギーかな、なんか変な、なんかなんでこれ出るんだよっていう、なんだそれ聞いたことねえぞみたいな、症状がめちゃくちゃ出る人なんですよね。まあ謎症状1としてはですね、先日私ぎっくり腰をやったんですけど、うん、でコルセットをねこうつけていたんですけど、なんだろう、この皮膚をこう一定期間圧迫しておくと、その圧迫したその縁が全部かぶれるっていう症状があるんですよね。なんだって感じじゃないですか。なんかなんだろうな、例えばゴムにアレルギーがあって、そのゴムでこうくくっているとそこの部分がかぶれるのかなとかって思うんですけど、そういうわけじゃないらしいんですよね。なんかそのコルセットはとにかくかぶれるんですよね。よく洋服の上からつけたらかぶれないでしょうとかって言われるんですけど、洋服の上から私つけてたのもあるし、あとかぶれるだろうなと思って、シルクのこう長い腹巻きみたいなものをですねつけて、それでコルセットを巻いていたんですけども、で今腰痛治ったんですが、結局コルセットの形に綺麗にかぶれてるんですよ。最悪だよ本当、最悪最悪本当にもうダサすぎる、本当やだもう、うん、いやもうなんだろうな、私そういう謎の症状があるんだけど、いわゆる花粉症っていうね、そのメジャーなアレルギーは発症してなかったので、それ、ね、なんか唯一私の誇りというかね、なんか私の唯一のいいところだななんて思っていたんですけどね、もうそれもねなくなっちゃいましたね。なんか、うん、まあ、ちょっと前からね、これは花粉症なのかなどうなのかなっていう症状はちょこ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 出ていて、違う違うって思っていたんですけど、もう去年が一番ひどくて、もう本当に目をね取り出して洗いたいみたいな感じだったんですよね。で花粉症のね、そのアレルギー専用の薬を飲んだら症状が和らいだんですよ。え、花粉症やんってなって、それでもやっぱり目はかゆいんですよね。でいろんな種類のその何だろう目薬とか買ったんですけど、とにかく効かなくて、目のかゆさだけが、うん、でもう本当にひどかったので、今年はねもう2月に入る前、1月の後半ぐらいから、天茶を飲んだりとか、あとアレルギーを抑えるって言われているその目薬をね、定期的に朝と夜と2回こう刺してたんですけど、そのおかげか今年はちょっとね少し少ないかな、症状があまり出てないかなという気がしますね。あとね、今年はねアロマでね、そのユーカリをね炊いたりとか、結構ねいろいろ対策をしましたね。あとまあ掃除ね、本当にねそれはもう重要。部屋に入る前にファブリーズで花粉対策のものとかもあるじゃないですか。そういうのをね使ったりとかしてですね、部屋になんとかその花粉を持ち込まないようにね、すごくね気を使って生活をしています。皆さん花粉症対策何かされたりとかしていますか？私そうだ、いちごでね花粉症というかアレルギーがねひどくなることが分かりましたね。だからイチゴ系がね私ダメなんだなって思いました。ちょっとね夕方になってきましたね。少し暗くなってきたので、ゼニガタアザラシを見に行こうと思いますけれども、これさ何これ、これアザラシってさ、ここさ曲がるんです。アザラさん教えてください。これって通常の状態、これアザラシにとって正座みたいなことなんですかね。なんかマジでってなりましたね。みんなねこれね撮影してましたいやなんかそうか、そこ曲がるんだってねびっくりしましたね。もうすぐね閉館の時間で、ホッキョクグマの展示時間が終了するので、帰るところを見届けたいなと思っているんですけど、私上野動物園がどういう構造になっていて、どうやって帰っていくかを一切知らなくてですね、これどこなんだろう、どう帰っていくんだろうなって今ちょっと思ってね見ているところですね。もちろんね
私以外にもあのガチカメラのね、あこの2機と2機たちはもうホッキョクグマの専門家の方なんだろうなっていう方たちがですね、やっぱり見届けていました。そしてイコロ君がですね、はい、先にバックヤードに帰っていきました。その帰っていくイコロ君をデアちゃんが見届けましてですね、デアちゃんどこに入るんだろうと思って私混乱してたんですけど、最後ねケツしか見れなかったなはい、というわけでホッキョクグマが帰宅したので、私もねそろそろ帰ろうと思っています。あ、そうだ、この動画が上がっている頃には私ね多分ね、あの高速バスで移動をしていると思いますね。どこに行くかは、あの最近のホッキョクグマの移動事情をこう鑑みると大体想像がつくんじゃないかと思うんですけど、またそれもあの動画にしますからね。はい、今回の動画はここまでです。それではまた次の動画でお会いしましょう。またね。